村さんって？兄さん？ちょっと、お兄ちゃん？そういうことでふざけるの、不謹慎よ。京介、ちょっと寝ぼけちゃってるみたいだね。本気みたいだよ、エノちゃん。みたいですね。御木村さん、もう亡くなってるでしょ。なになに、京介ちゃん、人が亡くなったこと忘れちゃったの？はあ、すっごいね。ほんと？あれ？どうしたの？珍しいね。なに？今朝の？どうしたの？そんなに真剣な顔して。遺書とか残ってなかったから。今日は本当に変だよ、京介。熱とかないよね。平熱。どうしたの？一体。
ねえ京介、本当に倒れそうな顔してる。ちょっと待って。兄さんが関係あるのかどうかわからないけど、何か困ったことでもあるの？困ってるんだったら言ってよね。だって私はお姉ちゃんなんだから。じゃあ、今日の夜も迎えに来てね。じゃあね。起立！今日は図書委員は？京介くん、今朝からずっと変だね。通りちゃんも心配していたよ、密かに。じゃあ行くね。バイバイ。お疲れ様。図書委員には行かないの？じゃあ、一緒に帰ろう。まだ曇ってるね。けれど、京介と一緒だったら雪が降っても寂しくないよ。ところで京介、いつも図書委員サボってない？一応決まりだし。
出た方がいいと思うよ、ちゃんと。京介ってそんなにいけない子だったっけ？逆じゃないけど。私たちおじいちゃんおばあちゃんじゃないし、飛躍しすぎかな。エマちゃんだって一つ違いだしね。それはそうだけど、ただいま。やっぱり待っていてくれる人がいるっていいね。塾の近くにね、美味しいクレープ屋さんができたんだ。どうかした？もそもそはともかく、甘くなかったらクレープじゃないし。でも本当に美味しいよ。今度一緒に食べに行こうよ。絶対絶対美味しいから。価値観変わるよ、本当。塾が終わる頃ってお腹が空くから。使わなくても欲しくなるけど。でもね、毎日毎日勉強ばっかりでちょっと疲れてるかも。そうだね。本当にあと少しで終わってくれるといいけど。ありがとう。
会えないなんてないと思うけど、気持ち次第だと思うよ。会おうって気持ちがあるならいつでも会えると思うけど、それとも会えなくなるの？学校が違うだけで。そうだよ、京介が話題にしたから私もちょっと思い出しちゃったよ。ちょっと座らない？兄さんが自殺した時、お母さんは親子の関係に問題があったんじゃないかってずいぶん悩んでいた。お母さんが離婚する前も後も二人はうまくいってなかったから、そう、兄さん私の目から見てもお母さんにべったりだったし、なのに兄さんはお父さんの方に行って会うことさえなかなかできないようになって、それでお母さん悩んで自分を責めて、本当に片目で見ていても辛くなってくるくらいだった。遺書が残されていたらよかったのかもしれないけど、だってはっきりしない状態って辛いものだから。それからお母さん、ますます仕事人間になっちゃったよ。